おはようございます。星野瑠璃です。2020年 KO 杯2歳ステークスとファンタジーステークスの予想ということで、この動画では土曜日に行われる2歳重賞の2つを予想していきたいと思います。両重賞ともその後に G1 に直結するレースとなってますので、注目のレースです。それではまずKO 杯2歳ステークスの予想からしていきたいと思います。今年は18頭という、フルゲートになって、かなり混戦なメンバー構成となりました。それではデータから紹介していきたいと思います。まずデータその1、2勝馬と2勝馬がかなり強いレースとなっていて、2014年からは6年連続で馬券に絡んでいます。今年の該当馬は地方馬を除くとリンゴ飴とリフレイムの2頭となってます。続いてデータその2、函館2歳ステークス組。近年は函館2歳ステークス組の成績がいいです。もともとは函館2歳ステークス組は KO 杯2歳ステークスとは相性が悪くって、2009年から2015年までは1頭も馬券に絡むことができず、人気になった馬がことごとく飛んでいました。しかし近年はなぜか函館2歳ステークス組が馬券に絡むようになってきて、4年連続で馬券内に来ています。でおそらく有力馬が早い時期からデビューすることが多くなって、早期デビュー組のレベルが昔よりは上がっているのが要因なのかなと思われます。で今年出走する函館2歳ステークス組は勝ち馬のリンゴ飴のみとなっているんですが、今年も注目な存在となりそうです。でここからはまとめに入りたいと思います。ということで私の本命は6番のモントライゼにしたいと思います。と小倉2歳ステークス2着馬の馬です。データでは函館2歳ステークス組と相性がいいっていうふうに紹介したんですが、函館2歳ステークスまで行かずとも、小倉2歳ステークスや新潟2歳ステークス組の、相性もいい、よく馬券に絡んでいるレースです。これはやっぱりノーザンファーム系の馬が夏の2歳重賞から有力馬を下ろしていることが、要因になるのかなと思います。でモントライゼもノーザンファームでキャロットという生っ粋のノーザンファームです。で新馬戦は4日4日に負けてしまって、小倉2歳ステークスはメイケイエールに負けて、金量が同じ時期に牝馬2頭に負けてしまったのは、少し気になるポイントになるんですが、負けた2頭ともかなり強い可能性というのも秘めています。ヨカヨカもメイケイエールも KO 杯2歳ステークスの後に行われるファンタジーステークスに出走するので、もしモントライゼが KO 杯2歳ステークスで構想するようなら、ファンタジーステークスではその2頭を狙えばいいかなと思っています。東京の重賞ではかなり強いルメール騎手なだけに、ここは本命にします。で2番手に挙げたいのが11番のリフレイム。新馬戦で大初行して有名になった馬なんですが、2戦目の1勝クラスはまっすぐに走っていました。で調教でもきちんと走れているので、おそらくあんなことはもうないかなと思います。で新馬戦も1勝クラスもかなり強い勝ち方で、重賞を勝ってもおかしくない馬かなと思っています。で父がアメリカンファラオで、母父がタピットで、さらに母系もストームキャット系ということで、バリバリのアメリカ血統です。しかしタピット産駒は日本で芝重賞も勝っているし、アメリカンファラオ産駒は日本の勝ち上がり率がかなり高くなっていますので、
2歳重症にはうってつけの血統じゃないかなと思っています。新馬戦は逃げて2戦目は控えたということで、今回はまあどういう競馬をするのかどうかというのはまあちょっと分かりませんが、また衝撃的なレースを見せてくれることに期待したいと思います。以下は10番のジャガード、14番のストライプ、15番のレガトゥス、16番のユングビということで、買い目なんですが、まず本戦の買い目は6番のモントライゼと11番のリフレイムで、あとは2頭からひも候補への馬券も買おうと思います。なので現時点での買い目は馬連で611の1点で、あとは611から相手が10、14、15、16の8点で、3連複は1頭流しで、6番から相手が10、11、14、15、16の10点、まあ、このあたりお資金配分して買おうかなと思っています。はい、続いては土曜日京都メインのファンタジーステークスです。こちらは12頭と少なめの頭数になったんですが、小倉2歳ステークスを買った名系エールに九州サンバの星になりそうなヨカヨカがいて、さらに名将マンボ3区の名将一姫もいて、まあ、かなり面白いメンバーが集まってきたなという感じです。で、今年は阪神で開催されますが、まあ、とりあえずは京都開催時のデータを紹介していきたいと思います。まずデータその1、2勝馬。慶応杯2歳ステークスでは2勝以上している馬の成績がいいですが、ファンタジーステークスは2勝以上、2勝以上している馬の成績が悪くなっています。こちらが過去に2勝以上している馬で馬券に絡んだ馬の一覧となっています。そこそこ馬券には絡んでいますが、過去10年で見てみると4頭しか馬券に絡んでいなくて、さらに3着止まりとなっています。で、こちらの表が2勝以上の馬がその年に何頭出たのかというのが書いてありますが、毎年結構な頭数が出ています。と2008年以降で見る と合計で全部で37頭が出走して、馬券に絡んだ馬は37頭中5頭しかいません。副勝率で示すと 13.5% しかありません。確実に人気になる馬ばかりになりますので、1着を1勝馬にして馬券を組むと、まあ、いいかなといった感じのデータになっています。続いてデータその2、未勝利勝ちの馬。2歳の牝馬限定重賞で多いデータになっていますが、ファンタジーステークスでも初勝利が未勝利戦だった馬がよく馬券に絡んでいます。先週のアルテミスステークスも初勝利が未勝利戦のククナが2着に来ました。で、経験を積めてさらに勝った勢いで挑めるというのがいいのかもしれません。ファンタジーステークスに出走する未勝利戦の勝ち馬はデルマカンノン、あとフリード、とミニーアイルの3頭となっています。で、続いてデータその3、1200m 勝ち馬。ファンタジーステークスは 1400m になるんですが、 1200m を勝った経験のある馬の成績がいいです。このデータの該当馬は毎年馬券に絡んでいます。今年はほとんどの馬が該当していますが、1200勝ちのない馬というのはサルビア、オパールムーン、オプティミスモの3頭となっています。しかし逆説的に考えると、 1200m 勝利経験馬が3着以内を独占しているわけではありません。そう考えると 1200m を勝ってないこの3頭が馬券に絡む可能性が高いという考えもできるので、まあ、皆様馬券の組み方を考えてみてください。じゃあここからはまとめに入りたいと思います。阪神 1400m といえば阪急杯、阪神カップ、
フィリーズレビューが行われるコースで、短距離戦の割には差しが決まりやすいコースになっています。でこの三重賞は荒れることが多いだけに、今年のファンタジーステークスも大荒れ決着になる可能性を秘めています。モンファボリやメイケイエールはかかりっぱなしでなかなか抑えることのできない馬なだけに、ペースはかなり速くなりそうです。しかも土曜日は雨予報となっていますので、かなり難しいレースとなります。ということで私の本命は5番のミニアイルにしたいと思います。新馬戦はかなり大きく出遅れながら、ラスト33秒台の足を使っての3着で、かなり強い内容でした。前走の未勝利戦も出遅れたけど、早め進出で楽勝しました。でこの感じだと今回も出遅れることは間違いないでしょうが、逃げ馬が揃っているので展開が向きそうなのはプラス要素です。最終追い切りは4ハロン追いだったけど、4ハロン 49.9 秒というかなりの好タイムを出しているので、間隔は空いたけど調子は絶好調なはずです。で血統的にも父のミッキーアイルは、同じコースの重賞を勝ってるし、あとアメババもこなしています。ミニアイルのお兄さんには今年の金庫賞2着のサトノソルタスがいますが、この馬も不良馬場で好走しているので、雨が降っても問題ないはずです。で以下は、かなり広めに流して穴馬券も含めて狙いたいと思います。なので買い目は馬連で5番から6、7、10の3点で、3連複は2等軸流しで5番と7番から全等という10点、このあたりを資金配分して買おうかなと思っています。で、また当日の傾向、パドックの状態、馬体重の増減などを見て、勝負の買い目、最終的な買い目はブログの方に書きたいと思っています。ファンタジーステークスも、ケオハイ2歳ステークスもどっちも多分レースの10分から15分前ぐらいにはブログの方に傾向馬と、最終的な買い目を上げようと思ってますので、そちらの方も参考にしながら予想を組み立てていただければなと思います。私のブログはツイッターをフォローしていただければ、ブログが上がればツイッターに記事が上がるようになってますので、ツイッターの ID は概要欄に記載しておきます。そちらからフォローしてみてください。じゃあ2020年 KO 杯2歳ステークスとファンタジーステークスの予想、こんな感じで終わります。参考にしてみてください。じゃあまたねー。